こんにちは。こんにちは。監督です。ポンズです。で、今回は、先ほどの奇跡の勝利から、ちょっとルールを知らないとダメですねってことになって、ルールを知らないとダメですねって。はい。なんか、泣きっていうのがあるらしいんですね。ロンとチーが泣きというらしくて。それについて、ちょっと今回、原作からお話を、はい、いただこうと思います。まあ、そもそもロンは泣きじゃないんだけどさ、っていう話もあるんだけど。組み合わせを作ればいいから必ずしもなく必要性はない、うん、そもそも、うん、まあそんな感じ で、うん、で自分で引いてきて上がったらツモになる。まあてか分かんない部分はもうツモらしいって何ですか。てかまあどっちにしろツモもロンも上がりだからそれが出たら押せばいい、うん、それにいいよとりあえず。じゃあツモとロンが出たら押す。カンって何ですか。カンは一応4枚揃えた時になるやつで4枚。そうそうすると泣くと1枚引いて、さらに引いてこれる。引く。そう。どこから何を。山から引いてこれるんだけど。ああ。そう。で、一応、他に、まあ、説明だけざっとしちゃうけど、真ん中にある、その今だとチューン、うん、見えてるけど。バーのことでしょ。バーとは普通に言わんけど。惨敗69のところだね。したところ、それはドラ支持牌って言って、ドラ支持牌。これで、その何ドラっていう、うん、上がると一つ得点が上位になる牌っていうのがあるんだけど、それが何かっていうのを表してて。あ、う、あ、ん、じゃあ中、中。で、この場合、これで上がればいいって。この場合、中じゃなくて、ま、この場合は、中じゃないの中じゃないのこの場合だから、白、旬だから、白、うん、だね。白が、そのドラになる。だから、白で、を持った状態で上がると、枚数分点数が上がる。うんうんうん。なんで、中じゃないんですか。いや、なんか一個ずれるんだよ。一個ずれる。そんなルールに突っ込まれても俺には分からん。白でもなくて。ん？白って初ですか。白、初、チューンの順で一つずらして考えればいいから、で、白、初、チューンで一番チューンが最後だから、最初の初を、白か。一番最初の白が、うわってこと。数字の場合は？まあ一つ後だから、例えば7だったら、8か。そう、8。9だったら、10だ。あれ？ 10 ない。まあそんな感じで、感じで、大丈夫？大丈夫、うん。とりあえずはこれで行こう。てか説明するのめんどくさいからとりあえずやって。よし。場の話はいい。一応この何ま、プレイヤーの、それぞれ各点数の下のところに牌増えていくじゃん、うん、それは一応捨てた牌だから、うん、もういらない牌ってことだから、うん。うん、別に、そっからどうこうっていう、その牌を使えるとかいうのはあまり考えない方が。捨てた直後に、そのポンとかでもらえる可能性があるぐらいで。うん、基本的にはもういらない。そう。たまにもらえる。そう、捨てた直後にもらえるだけ。うん、うん、うん。だからそこにあんまり、始めたばっかりで深読みしてもしょうがない。オッケー。プロはともかくとして。もっと、スピーディーにやろう。よし、じゃあ始めますか。第2戦。はい、今度2曲。今回は、米が多いね。竹も多いね。うん、米と竹が多いね。じゃあ、麺が、5、7。5、6か。麺が、1、2、3、4、5、6、9と、9は分かったでしょ。9は分かりやすい。7も分かりやすい。麺が7と9がありますね。5、7、9か。いやもう、じゃあ白いらなくね。白いらなくね。じゃあ白捨てるよ。4来たよ。ちょっと待って。白さ、うん、持ってたら強かったんじゃなかったっけ？あれちょっと待ってよ。でもさっきはさ、白が2個あったから強いって言ってた。じゃないかな。いや今さっき聞いたことを思い出すと、うん、今チュンだから、白、うん、が強いよっていうふうに。白って白のことだったの？そうだよ。捨てちゃった。これさ、7、8、9でなんか、うん、えいってできないの？あ、倒すやつね。倒すやつできないの？なんか、何も出ないから多分できないと思う。できない。じゃあ、4いらない？何いらない？ 4いらない。4いらないよね。4いらない。はい、じゃあ4捨てる。
したら、A 来たけど1。いらなくね。いらないよね、捨てます。うん、そしたら、あ、竹来たよ。あ、A、1、2、3、あ、じゃあ2、2、3か。2、2、3、5、6、8。なんか竹取っといた方が良さげな気がしない。竹取り竹取る？じゃあ9か5か。5、6、7になるから、9捨てよ。9捨てる？え、7、8、9かもしんないか。結構7、8、9でもなってないからさ。円、円。あ、円。円が、5、6、7が来てもいいし、7、8、9が来てもいいじゃん。どっち？7捨てたらバカだよ。そうだね、じゃあ。9をさ、さっき1捨てちゃったじゃん、円の。うん。だからさ、1はさ、あんまり巡ってこないと考えて。1関係なくね？だって9でさ、階段作ろうと思った時はさ、7、8、9か、9、1、2ってなるじゃないかな。それはない気がするけどな。私は思うんだけど。5捨てる？ 5 だとさ、6が来たら、あーってなるよ。9？ なんか、ダブってるやつらはどうする？捨てるダブってるやつだ。なんか、コレクターだったらもういらないかなって思う。ああ、確かに。けど、7捨てる。いや、でもなんで、ミーさんさん、竹。竹。竹系がさ、多いよね。もうちょっと整理したい。いらないの捨てる？私の予感では、この8か。この7がいらないと思う。なんでこの7はいらない？ 9 は。なんかあんまり好きじゃない。あんまり好きじゃない。9は、9はいいね。9はなんか数が大きいからさ、使い勝手が、うん、ありそう。なるほど。いや、円にしよう。円にする？円にしよう。円、どれにしようか。これはもう運じゃない？そうね。じゃあ、これで。9。9で。いこう。はい。なんか来た。ポン。ポンだ。ポンできる。ポンしよう。ポンしよう。とりあえずポンしよう。はい、ポン。おー。おー。おー、3集まったね。うん。そしたら？そしたら。何してよ。え？なんかあんまり良くないね。うん。てか、8がいらないんじゃないかな。いや、2いらないんじゃないか。2の竹さ、あ、いらないね。なくなったから。じゃあ2捨てよう。捨てよう。チーしよう。チーしよう。チーしよう。チーチーしよう。よし。お。おー。789来たね。うん。789ここにあるのは何なんだろう。何なんだろう。使えないみたいな。こと？え？これは、おかしいだわ。円か、やっぱ円が、5、6だから7、7待ってる。竹の8はどうなったら仲間なの？ 7 が来た時に、7来たやつさ、6、7、8ってやってもさ、5、6、7って一緒だからさ、8いらないんじゃない？ 8 してよ。え？そしたら？なんだこいつ。新しい。新しいぞこいつ。クジャク来た。誰？なんかこれ取っといた方がいいような気がする。これさ、誰の仲間？これさ、円がさ、え？ 1、2、3、4、5、6個あるよ。いや、6、6はこれ、これでしょ？右の。あ、そっか。右のさきちゃんが持ってるやつ。そっか。え、これ、竹の1って見たよね。竹の1って見たっけ？竹の1。いや、でも円の1はこれじゃん。今捨てたやつじゃん。うんうんうん。竹の1ないね。竹の1なんじゃないこれ。あ、じゃあこれ竹の1か。じゃあいらない？うん。でもなんか、もったいないよ。ちょっとね、手札に欲しいキラカードではあるけど。うん。でも、いや、竹の1だとしたらいらない。ジョーカーとかだったら、うん、欲しくない？あ、でも、ジョーカーだったらでもなんか。上のサキちゃん捨ててるね。あ、ほんとだ。じゃあ1なんだ。1じゃん。捨てよ。じゃあ捨てよ。2。2。いらない、いらない。いらないね。はい。西。いらない、いらない。6。え、6、7、8、9ってなってるけど。動いてくれないね。何もなんないね。どうする？
いらないんじゃない毒だってもう今何も起きないってことはさ。そうだね、じゃあ、捨てよう。捨てよう。東。東、捨てる。なんか、あ、捨てる、捨てる、捨てる。捨てる、捨てる。4、5ってなってるけど、まあ、6が来たところで、もう5、6、7でいいから、7を捨てるか4を捨てるかじゃない。どっちみち6待ちだ、あ、でも、6をこんだけ待ってこなかったから、7捨てて、3が来てもいいようにするか。うん、確かに6ずっと待ってるけど、来ないから。じゃあ、7を捨てよう。7を捨てて、3が来ても6が来てもいいよっていうモチベーションに変える。オッケー。はい。1、2、3、4、5、6。マジか。いらない。8いらないね。いらない。え？で、そしたら9。9。うん。いらなくない？え？いや、だって9、9、9でさ、もう一個9が来たら。じゃあこの7、8のどっちか捨てる？9ってさ、うん、何個あると思う？9は3個あるんじゃないか。3個だったらもう場に全部出ちゃう。あ、じゃあ4だ。4は。4だったら、限りなく確率が低いけど、うん、その9を待つか。だいぶ辛いものがあるよ。じゃあ、でもさ、うん、今この7、8、9ってさ、どうなったら終わるの？もう、これゴミなの？多分、右に7、8、9出てるじゃん、うん、こっちの右に。だから、もうこれ以上7、8、9は持てないよってことなんじゃないかな。え？一回それで上がったらもう、上がれないみたい。だって、なんないやん。さっきなんでこれできたんだっけ？なんでさ、俺らがさ、俺らのタイミングで、できたって言えないの？もうできてんだけど。四角ボタンを泣きありを泣きなしにできるかもしれない。いや、それは、やんない方がいい。違うんじゃない？だって泣けなくなるよ。あ、泣けなくなるの？え？あ、9いらないんだね。だって9がさ、来る確率ってもうすっごい低いんじゃない？確かしな。もうここに今3人いるからさ。うんうん、じゃあ、これ以上9ちゃんは来ないと思って。9ちゃん来ない。来たら、逆に来てない。じゃあ、捨てるよ。捨てよう。いい？捨てます。うん。5いらない？ 5 はいらないんじゃない？はい。まあまあまあ、まあ、ここでどのさきちゃんがリーチした？右のさきちゃんがリーチした。あ、竹の5来たよ。竹の5は取っとく？今まだ場に出てないから、うん、よし、ちょっと出てくる可能性があるんじゃね。じゃあ、え、どれ捨てる？なんか全部必要じゃない？うん。789ってさ、どうしたらいいの？789、私もうゴミなんじゃないかな。ゴミだよね、これ。だってさ、6が来てもさ、何も言わなかったじゃん。もうゴミだよ、多分。どうする789は。最後にさ、最後に、上がるとき5枚じゃん。うん。あれで3、2で役ができて、うんうん、2が2枚同じやつって教えてもらったじゃん。うんうん。最後だよ、最後。だから、7、8、9は残して、最後2枚同じやつを残せばいい。残せば上がれるから、だから5は絶対残して、この竹5は残して、竹6を殺して、うん、竹5と竹6で、うんうん、なんか、じゃあ竹子2枚と、7、8、9が上がりのカードにしたらいいんだ、うん、そうしようか。で、うん、丸の円の3か6を待てばいいんだな。オッケー、オッケー。よし、じゃあ、竹の子を捨てる。竹の子が見た。え？来てないの？え？これ来たでしょ？え？なんで来ないの？なんで何もできないの？これできてるよね。7、8、9と3、4、5と。いやもうこれさ、役できてるよ。泣こうよ。泣こうよ。どうしよう。え、だってこれは。泣きたい。ロンロンしよう。ロンロンする？ロンロンできないね。え、なんで、何がいけないの？テレフォン使う？テレフォン使う？いやでもここにテレフォン使ったら負けないような気、
え、でもこれ以上さ、俺らのない知識で何もできないから。じゃあなんでできないのか聞こうか。ケイト君、なぜ？これはどういう状況ですか？ですね、麻雀の上がるには、決められた形を作った上で、その形の中で役を、特定の組み合わせである役を作んなきゃいけないんですけど、でこれ、形はできてるんだけど、役が組まれてない。役？そう。決められた組み合わせがある。役って、イノシカ調的なやつでしょ？ごめん、話がわかんない。でもなんで？何ができたらいいのじゃあ。ぶっちゃけで、ね、前半むちゃくちゃしすぎて、ここから役の作りようもない。から、役捨てちゃってたんですか私たち。パス、パス捨てたのまずかったですよね。いや、そこはいいんだけど。あ、よかったんだって。むやみになると箱を役を作りづらくなるから、それが、むやみに泣いた上に適当に捨てたから、もう俺には手がつけらんない。え、じゃあどうしたらいいか。だから、このまま維持して、なんか終わるのを待つ。維持って。とりあえず参加後でもしておけば、もう知らないっていう。だから流れるか、まあ、あと一番最後に捨てられた範囲で上がれる可能性がなくにしもあらず。あ、でも、ダメか。ごめん。なんか聞かなかったって。とりあえず頑張っても、終わらせよ。終わらせよ。残り9だからさ、今、ここで、終わった瞬間にいい感じにしよう。つまり終わった瞬間の手持ちが、なんとなくいい感じだったら、なんか部分点みたいなのもらえると思うから。オッケー。じゃあ、7、8、9と竹子を残しておく？円はいい。でも上がれないって言われたから、竹残してもって感じだけど。じゃあ竹して。いや、でも竹はもうこれが、いい感じだから、米捨てて、6米待つか、円の、6か3が来るのを待つ。だから、捨てたやつで補い続けるしかないんじゃない、捨てた穴を引いて補い続けて、いい感じを保つしかないんじゃない、難しいこと言うね。だからもう。監督はじゃあどれを捨てるのが一番？もう3捨てよ。来たけど3捨てよ。でさ、全然関係ないんだけどさ、左側にさきちゃんたちいるじゃん、みんな表情違う、ね、違うね、凝ってるね。全然気にしてなかったけど、かわいいね、西ちゃん。多分西ちゃんは良くないんじゃないの、負けかけてるの。だからこんなアワアワしてんのか。で、南ちゃんがリーチしてんのか。あ、南ちゃんリーチしてるから強気なんだ。ほんとだ。で、北ちゃんはノーマルならね、西ちゃん、いや、わかんないよ、なんかポーカーフェイスみたいな。実は裏に何か企んでる。実はすごいかもしれない。そこ3捨てよ。3捨てる。もう、おチーしよ、チーしよ。チーしていいの？チーしよ。むやみになるとめっちゃなかんちゃだって。でももう上がれないってさ。あ、じゃあチーするか。上部がなんかもう俺らの反対を捨てたから。じゃあチーしよ。チーしよ。チーよし。よし。もうダメだって声が聞こえたんだけど。なんか、8個目じゃん。8個目いらない。はい。1来てる。1いらないよね。1いらない、1いらない。はい。残り0。牛曲？先輩？盲点？何？先輩って何？でも、買うんだけど赤が良くて青が悪いっていう常識的なルールだと、赤の。みなみちゃん、結構いい感じに揃ってんね。だってさ、リーチしてたのと同じ状況でしょ、今。なんか同じ扱いになってるからいいんじゃね。ああ、ほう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 。みなみちゃんの手札を参考にして次は作ればいいんじゃないかな。1、2、3、3、4、5、5、5、5、6、7、7、7、8。よくわかんないな。よくわかんない。なんかでも、階段みたいにずらーって流れてるね。じゃあそんな感じで作ればいいのかな。いいか。よし。よし。狙いすぎたか。これ、みなみちゃんかな？じゃない？多分。さあ、ここで切る。ここで切る。とりあえず切る。とりあえず切ろっか。じゃあ、お疲れ様でした。お疲れ様でした。監督と、ポンズがお送りしました。はい。はい。